街には慣れたか、友達できたか、寂しかないか、お金はあるか、今度いつ帰る、城跡から見下ろせば青く細い川、橋のたもとに造り酒屋のレンガ煙突、この街を綿菓子に染め抜いた雪が消えれば、お前がここを出てから初めての春、手紙が無理なら電話でもいい、金頼むの一言でもいい、お前の笑顔待ちわびる、お袋に聞かせてやってくれ、元気でいるか、街には慣れたか、友達できたか、寂しかないか、お金はあるか、今度いつ帰る、山の麓煙吐いて列車が走る、木枯らしが雑木林を転げ落ちてくる、銀色の毛布つけた田んぼにぽつり置き去られて、雪をかぶった片足が一人、お前も都会の雪景色の中で、ちょうどあの片足のように寂しい思いしてはいないか、体を壊してはいないか、電話でもいい、金頼むの一言でもいい、お前の笑顔待ちわびる、お袋に聞かせてやってくれ、元気でいるか、街には慣れたか、友達できたか、寂しかないか、お金はあるか、今度いつ帰る、寂しかないか、お金はあるか、今度いつ帰る。どうも皆さんこんにちは、平和の輪一文字でなごみと言います。よろしくお願いいたします。久々にありがとうございます。久々に帰ってきました。何年ぶりでしょうか。あれは忘れもしない、ここで最後に歌った日、あれは忘れもしない、あれはだいぶ前だった。本当に久々に、でも本当は3、4年ぐらいぶりに歌わせてもらっております。ずっと休止をしておりましてね、去年の、市民祭り、市民祭りご覧になった方いらっしゃいます。あ、いらっしゃいますね、ありがとうございます。市民祭りとかでもやりましたし、それからあとは路上ライブ、武蔵境とか所沢とか路上ライブで聞いたよって人いますか。あ、いらっしゃいますね、ありがとうございます。来てくださってるんですね、嬉しいですね。
そんなこんなで今日はあったかい中で聞いてもらおうかと思っております。よろしくお願いします。大体一部二部とも、大体40分から45分ぐらいを目安にしております。短い時間ですけれどもどうぞ最後までお付き合いください。それでですね、僕一人で、歌おうかなと思ってたんですが、僕のですね、フォークデュオ、まあウェイブというのを組んでおりまして、ソロで再始動するにはちょっと勇気が足りなくてですね、ウェーブでずっと相棒が僕のことを支えてくれまして、そのウェーブがきっかけで僕は、ソロでもう一回やることになりました。まあ、ソロで僕がある程度売れましたら相棒を引っ張り出して相棒と一緒にウェーブで今後やっていきたいなと思うんですけれども、ね、一旦は僕一人でスタートいたします。その相棒ですね、今日はね、呼んでおります。武士の部に志すたけしと言います。たけしさん、たけしさん、あ、たけしさん逆でしたお疲れ様です。今日千葉の茂原が来ています。ずいぶん遠くから。はい、いつも遠いんだよね。いつも遠いんです。千葉の茂原から来ました、たけしと言います。なごみくんとはね、もうかなりね、もう何年ぐらいのやり始めて一緒に、ね、そうですね、出会ったのは2008年 の、 レコード会社から、もう先輩だったんですけれどもね、はい、でウェーブとしてやり始めたのは2011年から2人で徐々に回数を増やしてやっておりました。はい、ね、そんな感じ で、 ですね。じゃあ早速我々の、はい、ここね、ここのトランシアスターもね、俺も久しぶりだね。そう、一回来たんだよね。一回ね、それこそゲストで呼んでいただいて、もうね、結構前だよね。来た、懐かしいね。懐かしいね。どうです、この雰囲気、この感じ、この空間。いやもうアリーナから2階席までね。素晴らしいね。もう満席で。後ろもいるよ。後ろも。いなかった、今日は。後頭部ばっかり見られるから嫌なんですけど、皆さんはね。ただし、スーパーアリーナってことでね。はい。じゃあ、そのウェーブで、我々、2人活動してますけども、結構ね、所沢とか、あと、まあ、川崎で結構歌うことが多くて、最近、川崎なんかでも路上でね、2人歌ったりしてますけど、まあ、昭和の名曲という、懐かしい曲を、ね、一緒にやってますけども、はい、まあ、いつもオープニングで、我々のオープニングで歌ってる、うん、はい、この曲から聞きましょうか。だから今夜だけは君を抱いていたい。明日の今頃は僕が汽車の中、旅立つ僕の心を知っていたのか。Yo
私の歌の方が多くなってしまうんですが、そこはちょっとね、我慢して聴いていただければと思いますが、この2階の方でこんなすごい、嬉しいもんですね、ですね、アリーナ席ですね、本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、我々ウェーブ、なんでウェーブっていうかっていうね、あ、そうですね。実はあの彼は、平和の和と書いて名古屋、はい、あの自分ちょっとあの芸名少しあの字を変えたんですけど、昔あの武士の武っていうのを一字でたけしっていう芸名でやってまして、あの和と武で和武、和武、和武かちょっとひねってウェーブでいいんじゃねっていう話で3秒で決まったんですね。そうですね、早かったですね。早かったですね。はい。まあそれでもともとやっぱり2人ともその目指す音楽性っていうのがすごく似てて、まあでこんな昭和の名曲っていうのをあの2人に歌ったりするんですよね。はい。もうね、かなりいろんな曲を歌ってきましたけども、はい。次に歌うこの曲もね、はい、もう毎回毎回歌ってるですね、我々の定番で皆さんもよくご存知の歌だと思います。はい、もう懐かしい、懐かしんでもらってね、今日はね、はい、心温まってください。汽車を待つ君の横で僕気にしてる、季節外れの雪が降ってる、東京で見る雪がこれが最後の夜へと、寂しそうに君がつぶやく、中森雪にも降る時を知る、ふざけすぎた季節の後で、今は春が来て君は綺麗になった、去年よりずっと綺麗になった、動き始めた騎士の窓を顔をつけた、君が何か言おうとしている、君の唇がさよならと動く言葉が怖くて舌を向いてた、時が行けば幼い君も大人になると気づかないまま、今は春が来て君は綺麗になった、去年よりずっと綺麗になった
久しぶりだからね。そうですね。で、こういうね、室内で歌うときにこれだけなんか明るい場所で歌うのもすごい久しぶりです。そうか、確かにそうだね。だいたいスポットライトが当たってるようなね、暗いとこでね。でもなんかお客さんの顔が見えていいですね。本当ですよね。見えてますよ。見えてます。ね、本当にね、懐かしい方もいらっしゃるんだ、はい、初めましての方もいらっしゃる、嬉しいものですね。そうですね。ね、はい。で、まあ、さっき聞いていただいて分かるように、やっぱりなごみくんの音楽の好きなさだまさしね、さだまさし歌わすとさだまさし以上どういうことね、僕の場合はね、ちょっと、アリスっていうグループが大好きでして、ね、もう谷村さん崇拝してまして、昔からね、今日のそんなちょっとアリスの曲もちょっと一曲ね、はい、行ってみましょう。終止符。楽しい日々が続いたのに
年秋はいつもの泣きように泣くなりそうなそんな気がして、春の嵐が来る前に暖かい風が吹く前に思いを遠回り捨てなければ歩けないようなそんな気がして、結構しっとりとした、ね、名曲が多くて、ね、この頃の曲って僕は歌詞がすごい大好きで、うん、確かに、ね、名残雪なんかすごい、ね、綺麗な、ね、でもそれを5分もしないで歌い切っちゃうっていうあの歌の力、最近あのいいものはいいんですけど無駄に5分を超えるような歌とかずっと聴いてるともういいかなっていうような曲っていうのはやっぱり多いんですけれども、その中でもやっぱりあの 昔の歌というんでしょうかね、その70年代80年代ぐらいの歌っていうのは本当に聴きやすい歌がいっぱいあるなと、それはフォークソング、歌謡曲、演歌問わず、本当にいい歌はいいなと思っております。我々もね、あの昭和の名曲がメインではありますけれども、たまにあのエグザイルを歌ったりもしますしね、あのいいものはいいでいろんな歌を紹介していけたらなというのが我々ウェーブでございます。ね、はい、ね、こういう歌を歌ってるとやっぱり気持ち的にね、ちょっとしっとりした曲だけど結構なんか元気をもらえるとかね、そういう曲が多いのでね、特にね、さださんの曲なんかに結構ね、うん、メッセージがいっぱい入ってて、ね、そうですね、すごいなと思うんですよね。はい、じゃあ続きます。あのこの曲もね、ずっと歌ってるよね、これもね、ずっと歌ってますね、どこ行ったら歌ってる感じで、そうですね、今日はあの、ね、今日ウェーブのあのなんかいつも歌ってる曲を全部やってる感じ、あ、そんな感じがしますね。なのでこれまあ、佐田さんとあと谷村さんとかっていう来たら、あとねバンバヒロフバンバンこれですよ、まああと何ヶ月かすると卒業シーズンなんですけど、はい、そんな時に歌ったこのいちご白書の一度っていうね、この曲皆さんご存知ですか？あー、知ってますね、やっぱりね、はい、この曲もじゃあ行きましょうか。いや、10日11日ぐらいまで行こうかなと。そんな歌じゃないかな。すいません、ね、あのすみません、ね、うちら漫談じゃないからね。すいません、これいつも路上ライブでネタとしてやってるやつなんですけどね。はい、じゃあちょっと気を取り直して真面目にいくよ、はい、真面目にいきます。悲しい場面では
なりたくぐるべたすらの何をこかうが今もこんにちは雨に溢れかけた街角のポスター灰過ぎ去った昔が僕は武将の姫と髪を伸ばした学生中華家の時の入れかけた就職ね、もう歌ってる本人はねまだあの発散してる状態ですからあったかいんですけどね、まあ、指先はちょっとあのかじかんできてあの弾きづらくはなってくるんですけどもね、弾いてるね、お客さんは ね、 もう ね、 もうね北海道握りしめてますからねでもそんな中でもずっと聴いてくださってるのは嬉しいことですよ ね、 そうですね、今日は暖かい中で聴いてもらっております、はい、1部でございます。2部は一応3時からまたやりますのでね、2部残りわずかでございます。最後まで楽しんでください。はい、はい、じゃあちょっとねこの辺でグループサウンズ的なものも言ってしまいましょうかっていう、言いましょうかね、はい、はい、行きましょう。若さゆえ苦しみ、若さゆえ悩み、心の痛みに今宵
落ち着いて。日の暮れた森を果てもなく歩いたあの日の涙はいつまでも乾かない忘られる瞳は今誰を見つめる初めての口づけに知った恋の喜びを帰れ僕のこの胸に My baby won't you won't you see it again My baby won't you won't you see it again won't you see it again。これ実はですね、我々もともとソロで2人ともやってまして、オリジナルの曲をやっぱり持ってるんですけども、まあ、ちょっと昔テレビの、ね、番組でねそのいろんな曲をね2人で歌うことがあって、はい、音合わせってねいつもやってたんですよ、うんうんうん、その音合わせをしてる時にずっとこういう歌ばっかり歌ってたんですね。ね、それでねいつか一緒に会おうよっていう話からねでしたね。それからまさか本当に一緒にやるとは思わなかったですね。ありがたいことですね。そうそうでよくねあのスタジオの外でね、うん、歌ってるとうるさい収録中だからなんかうるさいって言われるんですけど二人構わずあなたもう忘れたかしらずっと言ってたね懐かしいね懐かしい、はい、ねいよいよはい早いもんで一部の最後の曲になっちゃいます、最後になりました、はい、一応ですね、先ほども言いましたけども2部は3時からやります。で、そちらのテーブルの方に、CD を用意しております、1枚は僕の、シングル CD なのでこれはオリジナル曲になります。今歌っているようなカバー曲ではございません。オリジナル曲のシングル CD になります、無料で差し上げております。どうぞ持ってってください。知り合いの方に今日こんなのが歌ってたのよって言いながら3枚4枚友達に渡してあげてください。その横にありますウェーブの2人のジャケットの CD があるんですがこちらはですねちょっと枚数が足りません、20枚ぐらいしかないのでね、こちらはもう1人1枚もう届かないという感じになってしまうんですけれどもご興味がある方は持ってってください。こちらの方は今歌っているようなフォークソングとか歌謡曲が入っております。こちら両方無料でございます。でその横にライブ活動募金というのがございます、僕の今後の、ライブ活動をやっていく中での、大切な資金になっていきます、もし聞いてくださって、まあ、お気持ち、がですね、まあ、その今日の出来を見ていただいて1円でも10円でも100円でも200円でももうそんなに大金じゃなくていいのでね置いてあります。でどうぞご自由にお持ちくださいの横に置いてありますので募金箱だけはどうぞ持ってかないでください。よろしくお願いいたします。ではラストの曲いきますか。最後の曲ね、はい、僕さっきアリスって言ったんですけど僕実は音楽のルーツもう一人いまして松山千春さん、はい、松山千春さんがねすごい大好きで本当にあの人ね本当ライブの時の、はい、いろいろ MC の話とか聞いてると本当にね、うん、この人だからここまでできるんだなっていうのね、うん、すごいいい話をいっぱいされてる方も本当大好きな方で、ね、そのね大好きな方も代表曲ですこれは、はい、この前ねどこだっけ川崎だっけ歌いましたね。一番リクエスト多かった曲、多かったけどね、はい、そんな感じで最後に松山さんの大空と大地の中でっていう曲があるんですけどこれねちょっとね歌えるかな俺
で、2部は3時からになります。で、1部と同じ内容はやりません。それがウェーブです。はい、皆さんまた3時から来てください。よろしくお願いします。では最後の曲聴いてください。ありがとうございました。